あと2分で行ったらいいじゃん。じゃあもう一度。それは？これは？ちょっと葉っぱが下の方。虫が、あとはこうあのおがくずみたいなのが、それ出てくれば大丈夫。そんなむちゃくちゃ全部が黄色いわけではない。ないな、はい、うん、まあ元種類違かったらダメなの。ダメだよ。ゴールデンはできない。できない。ゴールデンが好きなんだけど。コーヒーって読むのこれ。コーヒー。コーヒーじゃん。コーヒー。どれぐ？じゃあもう一度。え？これできる？これできる？これにしようか。それは？これは？こいつがある。これすごいな。ここまで見つけた。あ、花咲いた。大丈夫。あ、引っかかってる。大丈夫よ。この辺は。これぐらい置けるの。めっちゃ頼むのがね、ある。ファッション着てないかな、また。おはようございます。窓が花の、窓が浜の前の道路に、うん、ちっちゃい版みたいな。そうそうそう。でも毒あるんだって。あとアップルマンゴー。これもアップルマンゴー。これだから冬も葉が落ちないんで。ほっとして黄色くなっちゃう。あ、そうなんで、まあ、もともと黄色っぽくなりやすいんですよ、葉っぱは。レモンはね。さっき買ったキウイ、今日植える。今日植えます。今キウイがあるところらへん。真ん中にオスがキウイになってるんで、右左の手前の両サイド。ハウスと奥のハウス、メスを。オスとメスがないとダメなんだ。メスはなんかメスだけでもちょろっとなるらしいんですよ。オスがいるのといないのってでも実がなる数が違うとかがあるみたいで、でオスだけっていうのはもう絶対ならないんですよ。どっからかそのオスのやつをさ、蜂が運んでてくれたらなるとか、うん、風で奇跡的に受粉したらなるとか、近くに10メートル以内にそのオスメスが受粉してくれるみたい。でもパッションフルーツは手で受粉させなきゃダメで。手で？うん、パッションフルーツって時計草が咲くんですよ、パーって。1日しか咲かないんだよね、あれね。朝から夕方とかまでパッて開いてから、その時を狙って受粉をさせる。自分でめしべ取っておしべにつけるわ。おしべ取ってめしべつけるの。ああ、そうだね。そうだね。手でやらなきゃね、自動的に受粉してくれないんですよ。え、じゃあパッションフルーツって自然にならないってこと？自然にもなるのはなるんですけどね。おしべが降りてくるんですよ、だんだん時間とともに。めしべの方につきやすくはなるんですよ。でもそれだと不十分なんですよね。風とか吹いたら稀についたりするかもしれないですけど、かなりの確率ですね。あとはもう運んでもらうか人間の手でやるかしかほぼ受粉しないですね。でもなんか人間の手でやったらほぼほぼ成功するもんね。ほぼやっぱ最初ちょっと失敗しましたけどね。おしべをぶちってちぎってつけたりしてたんですけど、手でもうピュッて取って花粉を手で塗って
ハウスの中でやってて、下に魚粉をバーッと撒いて、鶏粉とかをうわーって撒いて、ハエを集めて、ハエ、うわーってハエを集めて全部閉じ込めて受粉させてから逃がすんですって、ハエを。そういうのもできるじゃん。そういうのもあるんですね。宇宙できる、宇宙できるから、ね、なんか、ね、なんか、いやいや、いややん、そんな。この車と一緒の状態になるな、やっぱ魚粉とか鶏粉とかは全部肥料になるんで、そのままで、あとはもう窓を開けて灰を逃がすっていう、それでもできるみたいですけどね。山に上に行きますか。行きます。チロのチョコで一番うまいのはこのミルクやろ。これは多分違うと思います。今入ってたんで、あ、多分うんうんじゃないですか。どこでやりますか？やるかな？やるやる。行くよ、姫ちゃん。はい。わかった？バシっぽくなってる。巻きやつね。うん。湿ってるからさ、いいもん。
最初。よっしゃ。キウイメス。よし。止めて。これがキウイオスです。いいんじゃない。何？残ってますよ。